神咧就喺紅線度加速啦，太田海也咧就捉到咧就係鬧力神個慢點攝到上去咧，仲要咧就係第一秒咧就係鬧力神。最後呢啲反嚟咧就係打中圈嘅啦，太田海也咧就係率先加速。鬧力神咧都仲同佢咧有2個車位，最後咧鬧力神咧就放棄咗啦，變相咧就係太田海也咧就係解到尾，3盤2勝之下，日本嘅太田海也咧就係在第3日第1節嘅項目咧就已經完結，我哋稍後咧就4點鐘。男子爭先賽金牌戰，好快咧就完成咗1圈。太田海也一路望住咧就係左右望住啦，睇下李察臣會唔會揾個空檔咧就係突圍佢。我見到咧就係太田海也咧就係開始加速啦，李察臣都 feel 感覺到咧就要再一齊加速啦，呢圈翻嚟咧就係打中圈啦。Matthew Richardson with closing speed as they go into the back straight here. Richardson up round the outside. Richardson drives straight. He takes the goal. レースとレースの間が10分しかないっていうことが決勝に行くまでに何個もあって、そこでちょっと体力を消耗しすぎたかなっていう。でも正直その10分しか休憩がない中で体力消耗しないとメダル決定戦に行けなかったっていう部分もあるので、本当に自分の脚力をもっと上げて余裕を持って決勝に行けるようにしたいなっていうふうに思いました。僕も含めてなんですけど、多分 80% とか 90% しか仕上がってない状態で来てるので、本当に世界選手権で 100% で出し合ってこの結果が取れるようになっていきたいと思ってます。じゃあそれがロサンゼルスにつながるわけですね。そうですね、その中でも今日はハリー・ラブレイセンとの戦い方だったりリチャードソンとの戦い方、ニコラス・ポールとの戦い方っていう本当に学ぶことが多い大会だったので良かったのかなっていうふうに思ってます。